ルフェキンガダンということで、しれっとですね、着替えたんですよ。ピカチュウのパーカーということで、早速ですが、やっていきましょう。お前は俺を覚えてなくて、俺はお前を覚えている。お前のせいでピッピを取り上げられる。相方は田舎に帰り、知らない俺は倉庫の鍵。倉庫の鍵を捨てていったけどいいのか、お前はそれで。それでいいのか、本当にいいのか。ありがとう。早速だけど、銀河団解散のお知らせですね。はい。何やっぱあれなのかな、外資系みたいな感じでさ、実力主義の世界なのかもしれない。あ、これ、先に取っちゃおうか。ね、なんかほんと成果を上げれば、ボーナスがめちゃめちゃ支給されます、みたいな。だから、基本給が、低くて、まあ、なんか、例えばだけど、7対3とか6対4とか、なんかそういう感じなのかもしれないよね。マックの方って確か、お金が倍もらえるやつじゃなかったっけ？そしたら俺は今からそいつをつけたい。違う。あれなんとかのお方がさ、なんかさ、勝利したらなんか攻撃力じゃねえや、お金が2倍になるみたいな、なんかそんなのなかったっけ？あれそういうことじゃない？使います。根元から折れちゃった。あれ？で、開けたのに、キム持ってるのかい？持っているかどうか知らないけど、倉庫の鍵、明日の前でそこから持ってない。あれ、そういうことじゃない。あ、ゴリゴリに開けたけど、ゴリゴリに開けたけど何も言わないのか、お前は。まあいいや。普通に入っていきましょう。音楽が全然あれだね。なんか、ブラック企業のあれを見た気がする。ね、闇を見た気がするね。まあ、僕もかつてブラック企業に勤めてたんだけどさ。これは偏見かもしんないけど、最近さ、中小企業とかがさ、ホワイト企業認定とかっていうのを結構取り始めている会社さんが増えてきてるなっていう印象があるんですけど、そういうのをあえて取ってる企業は、僕は逆だと思ってて、まあ、オセロだと思ってて、すぐひっくり返して、実はブラックですっていうのが、まあ、見て取れるんじゃないかなと思うんですよ。だから、気をつけた方がいいですよ。ブラック、要は、そのくらいしか表だって、その会社の誇れるところがありませんよと。で、第三者の目線から見て、自分たちはブラックじゃありませんよっていうことをあえて証明してるってことは、その内部の人たちが、ブラックですって言ってるようなもん一緒なんですよ。うん。だって、ホワイト企業だったらさ、自信持ってさ、自分たちはホワイトだっていうことを訴えれるわけだから、初めからそんな認定取らないのよ。うん。だって入ったらわかるんだもん。入ってるとか入ってる人間がわかってるんだもん。でもさ、それがさ、なんか人が集まらないし、どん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 離職もしていって、やばいってなるから、いや、自分たちは、ホワイトなんですよってことをあえて訴えに行っているって、うすら寒いわーって思ったりするんですよね。うん。人さんは、僕、棒だった。とりあえず、もう使えなくなってきちゃってるから、使えるやつに、あれ、もう、僕と、やっぱ棒だね。二頭筋使えるから、あ、使えるんだね、これね。まあ、じゃあ二頭筋使っててあげるか。深丸が欲しい。深丸を手に入れたら、多分ギャロップを、竹豊を首にするかもしれないですね。か、どっちかな。してるもんね、電気タイプを使える技がいないんですよね。よく考えれば。そうだな。どっちかもしれないな。四天王に入ったら確かポケモン交代とか交換とかできないってなりますもんね、普通に考えればね。よし、ということで、サイコキネシスアジトって言うけど、なんかもうあれだね、寝る場所がない感じだね。失礼。チャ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 ーン。オッケー。で、ドーミラーをドゥーミラー。じゃあ、古たちにしましょうか。たまには砕いていただきましょう。あー、ちゃーちゃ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 。噛み砕く。ちゃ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 。ごめん、なんか特に喋ることもないから、歌を歌ってごまかしてすいませんでした。なるほど、ここまで来るからにはっていうか、そもそも戦わずに締め出すよっていう話なんですけどね。大人なんだから多分力づくていけるよ。これは銀河団。そもそもワープパネルを使ってる意味もよくわからないしね。ああ、
イヤー我々のアジト、我々って言ってる時点でちょっとこの子痛い子かもしれないね、下っ端ね、下っ端一人一人に名前もつけてもらえてないもんね、かわいそう。おじさんと登場しちゃうわ。いいよね、このダボっとした感じのパーカー結構好きなんですよね。マイペース。そう、女の子のパーカー姿結構好きでさ、なんかダボっとした感じのパーカーを着たりとかするとキュンキュンしちゃうよね。おじさんがキュンキュンしちゃうとかっていう言葉を言うこと自体がもうもはや気持ち悪いんだけどさ。うん、まあまあ時間かかるな。でそして早速、まあアイテムが手に入っている熱湯、やけど浴びせされるんだからだっけな。それで戻ります。ちょっとシュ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 、左側に行くんだな、ここですよね。これなんかあるの、うん、としたらこの空間全くもって無駄。もしかしたらあれかな、あの見えないアイテムが拾える場所なのだったのかもしれない。ひとしたらすまん、スルーしてしまった、うん、お前を倒して偉大なボスに。まあ確かに赤木さんって偉大ですよね。下っ端下っ端っ端っ端ケブス出会いになるにはまだまだ程遠いと思われます。ポインポイポイ、リンプン、お前もリンプン持ってんのかよ。あれまだ、ああなるほどね、ポケトゲとかそういうのじゃなくてただのリンプンなんだね。これはまだドッグタイプは持ってないのか。経験値200くらいしか取れなさそう。271か、思っていたよりも 2.25倍くらい取れた。あれ今何を出そうとしてんだっけ。まあいいや、アルギニルギニル、とりあえずかけるでしょ。アルギニンって言ったら。もうアルギニンにしとけばよかった。もうアルギニンぬって言う、言いにくくて言いにくくて。なんだよ、ぬって。さあ、いっか。ツバメ返し。リンプで毒食らわないで大丈夫だよ。攻撃力が最強やから。よっしゃ、急所ウィー、じゃじゃじゃん、ああまあまあくれるな、ありがたいですね。ブレインバースか、そうなんだ、これ確かね3分の1ダメージを食らうはずなんですよ。だ100で120、あでもいいファイトがあるから、いいファイトがあるからいっか、まあ、タイプが違うけど、とてもの差しに行こうと思ったときに、もうインパイトでゴリッと攻めていきましょう。これで大丈夫だはずだ。スマブラシ。マリアーチュイチュイ。オッケー。チャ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 ーチャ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 。なんとかあれだね、こいつらのおかげでレベル50の壁も全員超えていけそうだね。気に階段登るべきだったかも。いや、これ降りても別にいいか。なかなか、ああ、びっくりした。壁に阻まれてる。んこれは最新施設のおじとお前のような汚いガキが。汚いガキが来ちゃダメですよって言ってる。大丈夫。お前も相当汚い身なりしてるぞ。スリしてるもんね。ユンゲラー。やっぱ科学者はあれなんだね。まあ、研究員と科学者はまた別だけどさ。やってくるよね。ロッテロロッポ。よし。そっか。うん。終わり。よし、二頭筋いいね。竹豊か出したいけど、竹豊かが出せそうなポケモンではなかったけど、また竹豊かで。普通にした感で喋れなかった。竹豊か修二、修二と何だったっけ、修だったっけ。おちゃちゃビーナス、大負けビーナス、ちゃちゃ、青春アミーゴは何だったっけ、修二とアキラだっけ。俺たちはいつでも片足で立ってるフラミンゴだったっていう歌。
どんな歌や。ララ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 フラミンゴ。これで戻ってきたのか。ああいいねいいね、なかなかいいやつだね。毒タイプのポケモンあまり使うケースがないんだよな。ああなるほど。あ、戻ってくる場所だったんですね。失礼しました。じゃあピッポッパピッポッパ、猫からポキッと折れることはない。こういう人らってなんかさ、ま、前もさ、なんかガロン城みたいなあのジメッとしたやつ作ってどう、なんなのって思ったけど、独り占めしてさ共有できる人がいなくなったらちょっと寂しいんじゃねって思うけどな。あのニコラス・ケイジとティア・レオーニさんが主人公で、あの主役を張ってる天使のくれた時間っていう映画、あのぜひご覧いただいた方がいいと思いますよ。うん、あれを見ることによってですね、やっぱりね、手にすべきはあの名誉や地位やお金じゃなくてね、やっぱり人と過ごす時間なんだっていうことに気づけるあれですからね。まあちょっと詳しくはあの見ないけど、多分ね、あの終わってなければアマプラでまだまだ見れるはずなんで、まあ、2000年とね、もう二十数年前の映画になりますけど、まあ、僕はあれ見れてすごい面白かったなと思って、こうなんでしょう。ね、監督が確かね、ラッシュアワーの監督だから、あのラッシュアワーとかラッシュアワー2とかで見たかな、ラッシュアワー2の方かなで見たことある俳優さんとかが何人か出てて、あれ、この人たち見覚えがあるなと思って、やっぱ調べてみたら、あのラッシュアワーの監督で、あ、なるほど、あの監督の好きな俳優さんを起用してたわけだねっていう。でも、あの、天使、おめえのが怪しいけどね、まあ、ぐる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 回ったから。やっぱ天使のくれた時間の方がなんかちゃんとしたキャラ立てたのに、あのラッシュアワー2の方だとなんかゴリゴリのちょい役にさ、あの格下げされてたっていうのがなんかかわいそうだったけどな。2001年のラッシュアワーの方がさ、あの虎の剣ってさ、あのあのクリスタッカーに向かってさ、あのこんななんかあの24時間ピチャクチャ喋るセブンイレブン野郎になんか用かっていうくらいのセリフしかないキャラとか、あとうわーちょっときついな、よし、あーちょっともうきついな。よし、じゃあ久々にトンパッチ行くか。そうとかね、あとなんだっけ、あとなんかあのおかまっぽい、うん、おかまっぽいなんかスーツの店員、スーツショップの店員さんとか、あとあのハケキン、あのギャンギャンブルじゃなくてカジノのなんか、オーナーじゃなくて、あれ何て言ったらいいんだろうな、賭け金をなんかやってる人、賭け金チップとかを払い出す人、うん、そのキャラみたいな、あの そのちょ本当にちょい役、あの黒人にはなんかチップを蹴散るのかって言われて、いやーそういうわけじゃないんすけどねっていうくらいのセリフしかないキャラ。オッケー、スカンプはママの味だから、プルダチの自信いっぱいあるって、自信いっぱい使ってみようか。チャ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 チあちゃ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 、おしまい。怪しいやつに負けたー。だからおめえの方がちょうど怪しかった、完全にあなたの方がちょうど怪しかったな。よし、じゃあ登っていきましょう。進んで、ドアを開いて、これはあなたマスターボールか。もうマジカルシャインですか。いいですね、マジカルシャインを使い、あれだからさ、サーバーをむき出しにすなって、むき出しにしたらもうあれだぜ、やばいことになるぞ本当に。あ、あれか、もう一個の方の倉庫から、うぼう、こっちから行った方が早いな。倉庫、右側の倉庫から入って最新地まで行くっていうところですね。 OKOK ってことだろうね。今なんでこう、あの誰もいないところで行き止まりにさせられたんだろうと思ったけど、なんか歩くとなんかさ、チョキチョキしてない？水たまりなのかと思ったけど、そういうわけじゃないのか。気のせいか、気のせいだね、うん、気のせいだと信じよう。よし、じゃあ降りて、これも多分ボスがもう
モノケの殻になったタイミングなんじゃないか。まあせっかくだし、ちょっと回復だけしていこう。行きます。さーて、アジトボッコボコ大作戦やっていきますか。ということで、入りまーす。これでも入るところからによって変わるんだっけ、いろいろと。あーですよね、ですよね、ワーク装置。左はなんかあの目のきついお姉ちゃんが受付嬢やってるっていうだけなのかな。あーってことだね、ってことだね。はい、日々緊急頑張ってください。あーちょっと待って、でもあれ普通に入れるな。あれ多分デクシュ出てくるんじゃないかな。銀河団の鍵を開けたらピキンとかならないか、ならないのか。お前がなぜ銀河団の鍵を持っているんだ。だからサーバーを持って、もういろんな装置が、うわーこれあれじゃん、2人同時に戦うべきだったのに一体一体戦うことになって超めんどくさいやつ。なんでこっち向いてるんだよ、下っ端の癖しやがって。ねえ、そらしとき俺にビビり散らかして逃げたまえよ。うひょー、でっかいバット。これーす、モモピー精神力。俺のステータスを下がらねえに。食べます食べます、最高キレピピピピピピピドゥドゥン。トンパッチが50最速で乗り上げていきますね。といったところでさらにトンパッチのレベル上げていきましょう。だからね、モモピーね、強力の技が多いんだけど、ちょっとね、あれが少ないんだよね、PP がね、全体的にね。そうだから、四天王戦に挑むってなったら、PP の問題も出てくるから、そこを気をつけなきゃいけないんですよね。ということで、早速ですが、ポルノグラフィーでいきましょう。松本さん、それはビーズ。沈みます。ちゃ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 。まだ快進撃続いてる？ついてるよ。どうしよう。じゃあ、そんなこと言うんだったら、初めから違うポケモンにしたらいいんだよ。その通りだよ。っていう形で。ちゃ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 。そろそろ疲れてきた頃でしょ。あ、ごめんね。ついさっきさ、ポケモンセンターでさ、ゴリゴリに回復してきたところなんですよ。すいませんね、すいませんね。ボンバー。こいつ4体も持ってた、今。でも2人同時に戦ったら、でも4、2の結局6になるところか。あれ？これ、この辺はどうなんだろう？よくわかんないな。ラストガード。ラストガードはあれだっけ？あ、マジです。めっちゃエイレンだね。スマートフォンじゃん。まあいいや。じゃあニトロチャージでいきましょう。うちの方が素早さが高い。あれ？あ、そっか、ファストガードだからか。なるほどね。そういうこと、そういうこと。アサリスは、このままいきます。チャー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 、ニトロチャージ、さらに素早さを上げていきます。あ、じゃあ3体だったな、今持ってるの。チャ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 。オッケー。あれ2体だったか。あれ、俺の最初に4体と見たあれは幻だったのか。目が腐ってたのかもしれない。目だけじゃないけどね。いや、テレビ見てサボってるところバレたからって頼む、口封じだっつってボコボコにされる説。いやー、なんか完全に俺腹いせで攻撃起きてる気がする。はぁ、あれなんかするわ。腹いせ、腹いせ、腹いせ。じゃあ、とりあえず火炎が素早さ高いのか。いや、俺の方が甘いな。まあ、レベル10個も違ったらさすがにね、いくら素早さの高いキャラだったとしても、こっちが先行しないと、お前何のために育ったんってなるもん。オッケー、チャチャチャー、チャチャチャー、パーパッピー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 。勝てなかった、かっこ悪い。大丈夫。まあ、髪の毛がちゃんと固まってない時点でもかっこ悪いから。シュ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 って3つもあるから、これ大変だな。どこに行ったらいいんだろう。これ、多分あれだな、回復する。ですよね。あ、こんなむき出しとはいえ、ちゃんと回復する場所を用意してくれている優しさ。たたたらたたたらたたらた、好き勝手に金額するビられちっこい。で、あなたを倒せば出世できるって話を。あ、俺何、いつの間にかあのデッドオアライブになったの。ウォーデッドなの。多分あの68億ベリーくらいかもしれないね。あ、チャルーク
伝説の海賊よりもかっこよくなっちゃった。かっこよくなっちゃった。今後のセレクトが腐ってんの。危険予知リブル。じゃあうんどうしようかな。3体持ってるのめんどくせえな。じゃあとりあえず攻撃力を上げるか。じゃあスカンプと効果、そういうことか。じゃあ意味ない。とりあえずブレックワイパーと一撃必殺。さらに攻撃力じゃなくて素早さが上がっていきます。うひうまくあ、お前そんな荒々しい技を持ってたらやりようとか。タタタタン、フルタチンも後を追いかけていきます。ドンパッチ優勢。うんべし終わり。タタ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 ホワイトロー、グルトスカンプというかあまり変わりない。ブルブルブル増えてやがる。じゃあ同じようにしましょうか。さっきと入れ替わるだけで燃えろ。まあちょっと技変わったけど、チャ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 。みんなはポケモンの思い出って、例えばその思い出のカセットとかさ、思い出のポケモンとか思い出の対戦相手とか、なんか誰がいたりします？なるほどね。ごめんね、雑な質問をした上にしかも雑な返しをしてしまって申し訳ございません。やっぱそういうのってコメントに残していただくことで初めてよくわかる感じだからね。ということで沈め猫め、オッケー。下っ端でピロピロ、俺には好き勝手させろ。倒せなかった。出世の道はまだまだ遠いでやんすな。さてこのまま進んでいったらもうゴールがあるわ。いっぱいあるね、いっぱいあるけど、ケロケロ知りたいな。いい止まり、何かあるかなと思ってたら、なんか残念。はい、外れ。右は外れ、真ん中は当たり、左は大当たり。まあそういうことね。確かに当たりだったわ。ということで、ぐるぐるさ、そろそろ疲れてきたんじゃないって言う割にはさ、その下に普通にお眠りできるベッドがあるからな。あーこれは多分あれだね、ゴールだな。多分ゴールだよですよね。その前にだからまだ行ってない、なんだっけ、あいつなんか右の方にあった黄色の2箇所のさ、ワープパッドも使っていかないといけないよね。銀河団のリーダーは私だったのだとかって、なんか偉そうなこと言ってそうな感じがするけどさ、うん、どう考えてもそこに G って書いてある時点であなたボスだよねっていうのがなんかわかるよね。まあボスかどうか分かんなかったとしても、まあボスと言われてもなんかこう納得できるよねっていう。思ってた場所と違う。ああ急にワープパッド使えませんよってなんか意地悪されたのかな。チャッチャカチャー、おーいいですね。元気の塊大量生産したいな。ポケモン金銀の頃ってさ、セーブする途中でさ、あえて電源を切ってもう一回つけることによってさ、ポケモンを無限に征服できるっていう、コピーすることができるっていう裏技があったじゃないですか。あれでマスターボールとかさ持たせて、で無限にこうなんかポケモンを捕まえたいやつをこうねやってたみたいな、なんかそういうのがだけど、あれマジで何もない。本当に何、ただ何もない部屋があるか、こんな。あ、本当に何もないんだ。ただの外れの部屋、マジであるんだね。なんだろうこの意味深の部屋。まあいいや、シンクがある、火もある、で下に多分フライパンとかいっぱいあるんだよ。で、あの冷蔵庫の中にチャーハンの具材とかがあるんだよ。よし、じゃあ万全な状態で挑んでやるじゃねえか、リーダーさんよ。多分レベル43とか4とかそのあたりが出てくる。で、一瞬でレベル48までこうパワーアップしてるってオチなんですよね。よっしゃー、行きますかー。左。
階段を登ってボンブはいないんだな。使います。おいおい、そうか、君が報告にあった銀河団に逆らっているポケモントレーナーだ。そんな子供とは思わなかった。銀河団の幹部たちが手こずらされたと聞いていたので、ここに来た理由はわかる。エムリック、アグノム、ユクシーの3匹のポケモンのことだろう。あのポケモンたちはもう必要ない。君が引き取ってくれるのは処分する手間が省ける。自由にしたわい。だがその前に銀河団に立てつく君の力を見せてもらいたい。2回戦ってさ、2回とも負けるのはもうちょっとなんかダサいよ。いやー、身長高そうだな。なんか186センチくらいありそう。そしてなんでげっそりしてんのみんな。まあ最初は闇カラスなんだって、ドンカラスになって、でゴルバットがクロバットになって、ニューラがマニューラになるっていうところかな。さすがレベル高いですね。じゃあまずは燃えましょうか。ぐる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 、いくらパリ戦車。うおー、さすがアリアーグヒャー。本獣もクラストはヤリヨルバイ、かわいい、いい傷薬、まあ、貧乏なのかな銀河団って。だってさ、同じステージにいるさ、トバリのジムリーダースモモちゃんはさ、それでもすごい傷薬使ってたぜ。レベル40のポケモンにさ、いい傷薬って、なんかもっといい薬あったら、せめてミックスオール隣で自販機で買えるぜ。なんならミックスオールの方が安いぜっていう話なんですよね。じゃあモーモピーでいきましょうか。サイコキネスでボッコンボッコンボッコンバッコンズッコン、後ろからついて、あーはーはー、しモーモピー、ブレッチャッチャラッチャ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 。じゃあ最後キネス、さよなら。ちゃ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 。オッケー、いいね。やっぱ経験値たまらない畜生ですね。で、ニューラ。そうなんだな、進化前のニューラたちなんだよな。まあじゃあこのまま行きましょうか。最後のポケモンか。てか、あなたたちの幹部さ、じゃああなたたちじゃねえや、あなたの幹部たちさ、ねえ、普通になんか、進化してるそこそこのポケモンたちがいるのに、手抜きすぎじゃない？それともあれ？あの本気を出すわけにはいかないから、一旦とりあえず、ちょっとポケモンたちを元の姿に戻してみましたみたいな、なんか特殊能力持ってるのかな？だって宇宙の力を手に入れようとしている、素晴らしい素晴らしい銀河団のボスであったら、そのくらいできるじゃないですか。面白い。お前は福山雅治か。ちゃんと賞金くれるところも優しさだよね。もったいない。見えないものは消えてしまうものの、死んでしまえばなくなるもの。だから私たちの感情を殺した。まあ、見たら分かり合えるだろう。ただ一人で、面白いって感情動いてると思うんですけど、どうですか？それを知って。いや、ありがとうございます。はい。だがこの私には必要ない。君たちと同類なのにポケモンをパートナーとしない。他の銀河団のようにポケモン道具にもしない。ただポケモンの力は私自身の力をする。頭重そうやな。了解です。じゃあ天眼山に行きましょう。これで天眼山に行くっていうストーリーになってくるのかな。あ、違うわ、まだ助けてないから。そういうこと。じゃあ助けて終わりにしましょう。だってワープパッドとなんかよくわからないもので塞がれてしまっているので、上へ参ります。シュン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 、おい離せ。なんだ今回の実験は。なんだこれ、何タイラントとかハンターとかが出てくるじゃないでしょうね。キーンってて、何使う、それあれ一体何使うのかしら。多分マッコーサッポーまあアグネ、あなたを狂わせる人、瞳を閉じて君が尻尾を引きずらせる人。こいつガン開きしてるけどな、お目目が。お前、ポケモンを助けるためにわざわざここまで、いつものことがボスの考えはわからない。なぜこんな子供を自由にさせておくか。私、銀河団は必要なものを独占し、いらないものはせるだけはいい。銀河団なりのそれ水にそのリベンジも。またかよ、お前。お前さ、リーダーがやられてんのにさ、お前ごときに勝てるわけねえだろう、ビア。しかもまだ3体しかいねえし、せめて12体くらいポケモン連れてきな。そしたら相手してやるよ。まったく。
レベル43がマックスだったから、多分38とかそのくらいでしょ、こいつも。遊びたいのぐっとこらえている。もう眼中の、じゃ、目の前にいるユンゲラは眼中にありませんという宣言をしているようなもんですよね。さよなら。まあそうだよね、そうだよ。通話そうだよ。ショッケイタダダタン。なんかもう全部、あれだね、いや、戦う前にレベル50になってくれそうだね。これ、これ。最後があれか、ドブロックか。スケベ親父たちの中年のエロい歌だけだもんな。ジャイロボールにしてるのかな。しっぺ返しか。しっぺペコピンババチョップ。なんか昔あったな、じゃんけんぽーであっち向いてこいの代わりに3回あっち向いてこいでしっぺペコピンババチョップって当たったやつの分だけあのしっぺしたりチョップしたりできるっていうやつがなんかあった。そんな遊びがあったな昔な。ドグロック、じゃあドグロックは、とじゃあモンを引いていきましょうか。サイコキネスでやっておしまい。基地クリアおうぜ。何層かだ。いやーってことはやっぱりあれだね、化粧水塗って乳液塗って、いや乳液じゃないや、あのオイル塗って最後に 乳液だね。うん、チャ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 。煉獄、煉獄さん、あ、煉獄なんて技あったっけ。火傷状態にする。うわー悩みどころだけどな。ここもそこそこあんだな。そう考えるともう炎で固める、ミトロチャージを捨てたくないんですよ。といって威力がやっぱ10違うことによって、だから、うん、ちょっと偏りが激しくなるけど、うん、こうしよう。まあどうせ多分滝豊は捨てる運命だと思う。あのガブリアスが手に入るようだったら捨てるから大丈夫。それのキャラでもいいと思う。よし。なぜお前はそんなに強い。気にしろ、自由にして。いや、目の前でやれってか。はい、じゃあポチッとな。いいえとかでしょ。これスーンって消えんのかな。ヒンスサスーン。ボスは3匹の体から生み出した結晶で赤い鎖を作り出した。それこそが天眼山で何かをつなぎ止めるために必要なものらしい。もっともボスが天眼山で何をするつもりなのか私たちも知らないが、私も知らないことに手を貸そうとしてたの。ブラック企業やん、もう完全にいなくなってるし。せめてこうなんかビジョンとかさ、ほらミッションバリューなんだっけ、 MVV ってあったりするじゃないですか。ああいうのでさ、ちゃんとなんかこうね、何をしたいしようとしてるのかっていうのをさ、ちゃんと把握した上で仕事しておかないとさ、ダメだぜ本当に。よし、じゃあ脱出。というわけで、次回天眼山登山編ということで、足腰鍛えるためにゴリゴリに登っていきましょう。ということで、今回も動画最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。また次回パートでお会いいたしましょう。ではまたね。バイバイ。チャンネル登録もグッドボタンもよろしく。